紀州和歌山城に来ました。和歌山城はですね、ご存知徳川御三家、紀州藩55万石の城下町です。さぞ大きい、お城天守を、想像している方もいるかもしれませんけど、まあ来た方はね、わかると思うんですけど、それほど大きくはないです。ただ連立天守って言って、姫路城とか伊予松山、三大や、連立山城って言われてますよね。丘というか山の上に立った、3つともそれぞれ規模は違いますけども、いわゆる連立で天守を囲んだ形でですね、珍しいというかお城らしいというか、複雑な構造をしているというか、そういう天守になります。ですから、建物の魅力としてはですね、天守そのものは大きくはないんですけども、33層ですね。石垣の高さが結構あるんで、実際の、天守の一番上の高さはかなりありますけども、3層ですから、姫路城とかと比較するとですね、半分ぐらいに見えちゃうかもしれませんね。でもお城の魅力は天守だけではないんで、その辺はですね、見方をちょっと変えて、あと下の入り口のところにですね、石垣があって、さっき野面積みとか いろいろ説明してたんですけど、ですね、こちらの門がありますよね。先に天守の方だけ紹介しちゃったんですけども、今入り口の門もいくつか復元されていてですね、建物もいくつか残っています。と、あと、石垣、と水堀ですね。それと、庭園もあるんですけども、結構復元されてるんで見どころは多いです。全部回ると2、3時間ぐらいですかね。結構ゆっくり見たいという方にはおすすめですね。特に石垣の部分、ここもちょっと野面みたいになってますけども、何種類かの石を組んでですね、やってますし、例の、縄張りが、藤堂高虎ですよね。そういった城作りのベテランの人が作ってる城ですので、今見てるのは、ほとんど、江戸時代のお城のものを復元してるっていう形になりますね。元はですね、1585年に、秀吉の弟の豊臣秀長が、紀州攻めの、恩賞ということで、入って、紀州と、出水ですかね、2カ国を治めて、後に大和郡山に移りますけど、その時はもう100万石でしたよね。それは知ってる方は分かると思うんですけども、紀州はですね、土地、紀州、紀の川ですね、そちらの方の部分が石高が多いですね。あとはもうやはり山間部が多いですから、紀州山地の方の、紀州の山国の方の全部領地を入れてっていうことですけどもね。で、その秀吉の後、秀長の後ですね、関ヶ原になってですね、その関ヶ原の恩賞として、浅野家、浅野義長が、37万石で入城してますよね。で、その浅野家もですね、福島正則の後の、広島に転封になりまして、で、その後に、徳川頼宣が入って、紀州藩が立藩して、幕末まで続くと、そういう形になりますよね。途中改修とかあったりですね、天守を五重にするだの、いろんな話があるみたいなんですけども、御三家、尾張、紀州、水戸とありますけども、尾張に次ぐ、大半でですね、55万5千石ですか。当時、50万石を超える大名ってなると、外様クラスでも限られてますんで、かなり、立派なお城にしたかったんだろうとは思いますよね。十分立派なんですけど、天下普請みたいな形で、いろんな大名が関わったんでね、作りが非常に、荒いというか、早く作ったんでしょうね。石垣を見れば大体わかりますよね。城地も広いんで、本当に石垣の部分とか、いろいろ見るところはあるので、そういった楽しみもですね、あって、来られるといいかと思います。夜もね、夜景ここ綺麗ですよ。ここまでは入れますからね。ぜひ来てみてください。紀州和歌山城でした。